しんちゃん、かけん。私が伝えたいことは、皆さんに視野を広げる選択をしてほしいということです。私はベトナムの文化や言語を学ぶことによって、同じアジアでも違うことを知りました。そのことにより、周りが違う意見を言っていても、ああ、そういう考え方もあるのか、と多様な意見を受け入れやすくなりました。世界の様々な文化や価値を知ることはとても楽しいので、ぜひ皆さんも視野を広げる選択をしていってください。ヘンガップライ。